解散？信じられない。頭が真っ白になった。めっちゃ好きだったのに涙止まらない。とツイートツイート。コメントしてる奴らが全員ちゃんとライブ来てたら解散になんてならなかった。解散決まってからライブ行き出すやつうざい。気安く悲しいとか言わないで。うわう。ああ、解散ね。私は分かってたから何も思わないけどね。前のツアーあたりで感づいてたもん。綺麗なまま終わってよかったんじゃん。ギスギスしてるの見たくないし、これでよかったと思うよ。へえ、解散か。ギターの人しか知らないけど池だと思ってたんだよね。解散の時しかタイミング的にチャンスってないじゃん。ずっと富岡さんの作る曲に救われてました。よかったらプライベートでも支えたいですと。ああね、あそこの面と飲んだことあるけど、ベースとドラム仲悪かったらしいし、バンド内で給料格差あって揉めてたらしいじゃん。所詮飲み会版、さようなら。全通してたミーコちゃん、解散発表されてから3週間ツイートもしてないし、 LINE しても未読なんだよね。生きてるのかな。